ちゃうよ。マムニョバ。マムニョバ。じゃあマムニョバ。ジノノバ。あだ。聞いてみて、なんかこう角度つけてなんかいろいろ。一緒に食べよう、じゃあ。ちょっと大豆ミートが硬すぎる。接客はめっちゃ良くしていただきました。小さい大豆ミートは美味しいのだけど、全体的に小さい塊の方が美味しく感じるかも。チーだからね。